疲れ様です。ニオです。いつもご視聴いただきましてありがとうございます。前回ですね、天井にクレーン用のコンセントを取り付けました。で、その時にですね、お話ししてたと思うんですが、クレーン自体がですね、60センチ、65センチぐらいしかね、電源コードがないんですね。で、そうすると動く幅がね、限られてしまうので、これからですね、この間、取り付けましたレールにですね、簡易的ですが、ボルトを出して、ワイヤーを張ろうと思います。そのワイヤーにですね、ケーブルハンガーではないんです。専用のものを買うとね、すごい高いんで、とりあえず自分で考えたのは、ワイヤーを張って、滑車を取り付けます。で、VCT でね、うまく癖を取りながら、動けるようにした方がいいかなと。一番安くできるんじゃないかなと思ってね、それをね、これからやっていこうかなと思います。はい。今回はそんな感じになります。よろしくお願いします。はい。それではですね、こちらがですね、滑車になる部品となります。はい。今こちらに映っているのがね、滑車になる部材となります。で、まあ、今回ね、使うのがこの滑車、まあ、10個全部使うかどうかわかんないですが、とりあえず10個発注してあります。で、物はね、こんな感じになります。結構ね、いいと思いますよ。で、ステンレスになってて結構安かったんでね、10個購入しました。はい。で、使う部材は、こちら、全ネジボルト1本ですね。はい。これは切って使います。あとですね、こちらがちょっとホームセンターで買ってきた、ビニールコーティングワイヤー5ミリですね。ワイヤー径が5ミリになると思います。はい。それをね、4メーターアップしてきました。はい。で、あとね、ナットワッシャー関係ですね。はい。で、これなんですが、こちらのボルト。これはですね、クレーンがですね、左右動いた時にのストッパーになります。はい。落下防止のストッパーに、これを入れときます。はい。で、こちらですね、これを、切ってやって、一応クッション材、ガチコーンって言わないように、一応ね、クッション材で、まあ100円だったんでこれ、買ってきました。はい。そんな感じですかね。まあ、この辺のね、格安部材を使って、これからちょっとね、改良していきたいと思います。そんな感じです。はい、それではね、早速ね、つけていきましょう。つけるって言ってもね、ナットを止めるだけなので、すぐに終わってしまいますが。そしたらさっきのね、ホームカバーを取り付けます。はい、そしたら取れないようにね、インシュロックで軽く縛っておけばいいかなと思います。いいんではないかと思います。まあ、ないよりマシでしょう。はい。で、これをね、反対側にもね、やっていきます。はい、それではですね、全ネジボルトを、切っていきたいと思います。はい。で、まあ、長さの設定なんですがね、有効寸法をね、30センチ300ミリにしたいので、33センチ330ミリでね、2本切っていきたいと思います。
これをねまず上にね取り付けていきます。はい、こんな感じです。はい、それではねボルトをねつけていきたいと思います。ではちょっとですが大和紙の厚いのとかね、よいしょ、反対側もねつけていきます。はい、それではですねこちらの滑車ですね、滑車に、VCT をね三振をねつけていきたいと思います。でまずですねケーブルなんですが、このようにねくるくるくる、うまくいくかどうか分かりませんよ、専用のものじゃないんで、まあよくね工場のホイストクレーンとかはまあ専用にそういうふうに設計をされた、もので、ね、全部そうなってるんでいいんですが、まあ、今日はね余り物とねホームセンターで売ってるようなものだけでやるんで、ちょっとねうまくいくかどうかわかんないんですけど、まあ4メーターぐらいならねうまくいくでしょうっていうことで、ね、ちょっとねやってみます。はい、でまあ基本ねダラダラしてる状態でしまっておいたら、正直言ってねいくらね自作ガレージだってもね気分悪いんでね、まあそこの辺はねかっこよくスマートにね行きたいと思います。お金はかけたくないんですけどね、スマートにね行きたいと思います。でまあ要はケーブルハンガーではないんですが、こちら滑車をですねワイヤーに通してこれに吊るして、まあこういうふうにねくるくるくるっとケーブルをした状態で伸ばして、でまた戻ってくるみたいにしたいんですね、イメージ的には。まあどこまでちゃんとなるか正直言ってね分かんないです。VCT ですし、まあゴムキャップタイヤとかの方がねもっといいのかもしれないですが、はい、とりあえずですねそれでねまあ加工しながらやっていこうと思っています。はい、でこのレールの幅がですね、今回のレールの幅が4メーターなんですね。まあ細かい寸法は抜きですよ。とりあえず、4メーターものを買って魔物で、取り付けてあります。で、このケーブルのですね、曲げ率というですか、円にしてしまった時のサイズをね、まずね、決めたいと思うんですね。で、まあ、滑車はね、10個あるんで、まあ、10個全部使っても構わないんですが、その際ですね、伸ばしすぎても、元のサイズに戻んなくなってしまうんで、ある程度ね、例えば、4メーター行った時にですね、これのたわみが、20センチ分あるとしたら、20センチ分あるとしたら、ちょっとこれが、0として、40センチで、20センチ分とか60センチ。で、60センチで円を作ります。そうするとね、これぐらいのサイズになるんですね。はい。これぐらいのサイズになります。で、この際ですね、これで40センチいきます。ちょっとね、このテーブルに印を打ったんですけど、打ってあるんですが、0、100、200、300、400で、400だと大体ね、これぐらいになります。伸ばした時にね、これぐらいがいいんじゃないかなとは思うんですが、ちょっとね、この辺ね、私もね、やってみないとね、ちょっと自作なんでね、わかんないんで、この辺はね、手探りでいこうかなと思っています。はい。
で、まあ、あの余った電線でね、こういうものは安いもので結構です。はい、まあ、3.5 スケアぐらいはね、全然問題ありません。はい、で、二芯より三芯の方が、よじれてこう入ってるんで、あの、円はね、描きやすいんで、できればね、三芯使ってください。はい。まあ、これからね、これでちょっと加工しながらやっていきたいと思います。はい。はい、それではですね、こちらのね、電線を、さっき言ったようにね、癖を取りながら行くんですが、まずね、寸法を出して、滑車にね、通していっちゃいます。はい。で、まあ、細かい微調整はね、ちょっとやってみないとわかんないんで、これでね、ちょっとやっていこうかなと思います。はい。そんなんでね、これからちょっと作業したいと思います。まずはですね、線をね、きれいに伸ばして、ここからやりたいと思います。60cm。まず最初に1個目をね、つけましょう。で、まあ、インシュロックでね、固定します。動いちゃうんでね、ダブルで、ね、こんなもんいくらもしないんで、ダブルでね固定します。ケーブル全部使うんで、ここから入れていっちゃいます。ちょっとね、余ったらね、撤去します。はい、こんな感じでね、今度はね、上のワイヤー等のね、準備をしていきたいと思います。以上です。はい、それではね、寸法が出たので、やっていきたいと思います。したらですね、うまくね、丸めながら滑車にね、通していきたいと思います。こんな感じです。はい、それではね、徐々にね、癖を取りながらね、入れていこうと思います。こんな感じでね、
重いな。重量まで考えたくなったら結構重い。重いですが、この線こんな感じでね、入れていきます。いらないような気もするんですけどね。はい、こんな感じで切りました。したらね、あまりにも長いのでね、チェックとかね、はい、こんな感じでね、いいと思います。はい、これをね、雑線として売ります。そうしたら、はだけないように一回まとめましょうかね。これでやるんですが、ガラス下に落ちてくるんで落ちてこないように巻いておきましょうかね。これでいいか。これでね、とりあえず天井にね、吊ってみましょう。どうなるかわかんないですが、ちょっとね、吊ってみたいと思います。頑張ります。はい、それではね、つっていきましょう。よいしょ。まずね、どこだ、ナット、ちょっと形が悪いな。よいしょ。わっしゃ。わっしゃ。スプリングをして。なった。重量もすぎるか。もうちょっと、そうだな。もうちょっとやるな。今、ラッパックスみたいな、ちょっと当たんないんで、ギリギリまでね、こういうことにしましょうかね。よし、これで、これだと左が少ないから、どっち切るとして、この芯はあんましでウィンチに当たるのも嫌だから、まあこれ限界かな。本当はもうちょっと外に出したいけど、まあその辺は後で調整しましょうかね。はい、いくつになってるんだろうな。200にしようか。じゃあI'm sure.
よいしょ。よいしょ。よいしょ。いや、きつい。はあ、重いよ。あ、はい。こっちでもう一回ワイヤーでやったらいいか。はい、こんな感じでね、今ね、着きました。よいしょ。これどこまで行く。あ、まあ、ちょっと長いな。こんないらなかったね。ちょっと長いね。2個ぐらいいらないくらいか、3個いらないかね、3個ぐらい見た感じだとね、全然いらなそうですね。ちょっとね、今ね、やってみた。映ってるか。うん。こっちまでね、引っ張ったんですよ。だけどね、本体の分に電源コードもあるから、こんなやっぱ余計にね、3つじゃいらないんですよ。うん。3つぐらいちょうどいらなそうなんで、これはね、撤去します。はい、撤去します。はい、とりあえずですね、こちらのね、コードに、こちら無線ユニットをね、この辺にね、つけることになると思うんですが、その際にこの辺ちょっとそっくりやり替えになっちゃうんで、とりあえずね、コンセントプラグが刺さるように仮にね、これをつけておきます。はい、で、まあ、決まり次第、そちらの無線がね、決まり次第ね、ちょこちょことまた改良してやっていこうかなと思います。はい、こんなんでね、できました。はい。それではね、早速ね、ちょっとね、接続して準備していきたいと思います。以上です。はい、それではね、動作をね、確認をしていきたいと思います。
はい、こんな感じでね、完成しました。はい、お疲れ様でした。とりあえずですね、予定通り、まあ、クレーンのね、延長コードをね、製作して、スムーズにね、動くようになりました。まあ、次はですね、やっぱしね、無線化ですね、リモコン、コード式のリモコンがね、どうしても気に食わないんでね、できればね、無線化にしたいかななんてね、思っています。はい。まあ、徐々にですね、少しずつやっていこうとは思うんですが、年末になってきてですね、最近また仕事がちょっと忙しいんで、12月何本動画撮れるかなっていうぐらいなんですけどね、はい。まあ、頑張ってね、ちょこちょこね、いいガレージにしていきたいと思います。今回もご視聴いただきまして、ありがとうございました。